今年最も発達している台風19号は大型で猛烈な勢力で北上中です。3連休中、関東を直撃する恐れもあり、警戒が必要です。大型で猛烈な台風19号は現在本州の南およそ2000キロの海上を西北西に進んでいます。今後はさらに進路を北寄りに変え、あさって木曜日にかけて猛烈な勢力を維持し続ける予想です。3連休初日となる土曜日は非常に強い勢力で本州に接近。日曜日にかけて関東など東日本を中心に大きな影響が出る恐れがあります。今後の台風情報に十分ご注意ください。